回ってってやってるんですけど、なかなかね、それだけに専念できないので進まずに困ったなって感じです。その刺繍に入る予定の背景、墓の下から私は墓に眠っている片田舎の田んぼの真ん中に突き立っている名前も読めぬ墓石の下に、家業だからというだけで金にならない重労働を続けている子孫を見ている、食っていけない重労働を受け継いでいる子孫を見ている、節々の痛みをこらえているものや2つも3つも仕事を兼ねるもの、出稼ぎに行くものや放課後に手伝うものや天候一つで1年を棒に振る恐れに立ち向かう彼らを見ている、申し訳なく悔しくありがたい気持ちで、吉浜さんとこは駐車場になった、佐藤さんとこはマンションになった、村祭りしていた神社も今じゃカラスしかおらん、この頃はトンボも減った、空も小さくなった、田んぼも減った、メダカも減った、タニシも減った、イナゴも減った、イナゴの金の輝きは何も変わらないはずなのに色あせて見える、私がここにいるので田んぼを手放せないのだろうか、備えられた握り飯も茶もうまい、骨に染みて泣けるほど